お。すごい。たっちゃんすごい。これなんすか、たっちゃん、この魚は。ライギョかね。ああ、すごい、ライギョ。どうしよう。あ、待っとるか。うん、てる？よし。はい。これがライギョか。小さい。おお。たっちゃん、これライギョにしたら小さいってことですか？ああ。いくら50、60ぐらい？ないない。あ、そうやって取るんですね。ちょっと。怖いですね。よし。これがライギョ。これどうやって取るんですか？